ょっといいかしら。あ、なんだ、せっかく気合い入れたとこなのによ。やるしかない。あなたはさっきそう言ったわね。おう、それがどうした。それにしては足が震えてるわよ。な、これは武者震いだ。もしかして勝てると思ってないのかしら。随分な言い方だな。あなたの本気を測っただけよ。つうか、俺って足でまといか。ええ。まあそりゃそうだわな。確かに足でまとい。でもそれだけ。あ、それってどういう意味だ。これくらいのハンデでちょうどいいわ。ハンデって言うな。ハンディキャップ。ハンデって言うな。そういうことじゃねえ。つうか、やっぱ勝つ気なんだなお前は。勝負は先に負けると思ったものから消えていくのよ。おう、やっぱり本心は負けると思ってたみたい。これだけは言っておくわ。なんだよ。戦いに前線はない。勝者と敗者がいるだけ。勝たなきゃでも勝ちたいでもない。勝つわよ。いい？おい、全身全霊で挑めば負けることなどないわ。でも一瞬の油断が命取りになることも忘れないで。黒猫、ありがとうな。なぜ私はあなたにお礼を言われているのかしら。わからないならわからないままでいいさ。とにかくありがとう。なんだか俺でもやれる気がしてきたぜ。